本当に申し訳ありません。これは誰のせいでもない。今日はこの辺で休もう。もしこのまま迷子になり続けたら。ロニール、大丈夫。この国は私の庭だ。今はめったにできない一国の王子とのキャンプを楽しめばいい。万が一の時は森を燃やし尽くせばいい。絶対に君を家に送り届ける。壮大なキャンプファイヤーですね。